40問をクリア。ここからいよいよ超難問ステージに突入。まずはアイマスクですかこれ。映像を見ずに映画の物語を想像する音だけクイズ。では第41問。音だけを聞いて映画のタイトルを答えよ。高倉健が4度目の最優秀主演男優賞を受賞した作品から出題。よーく音をお聞きください。あんまり緊張しない。酔っ払っている男の人の声なんですけど。キャビーズから。演じている超大物芸人の声に気づき、タイトルを当てられるのか。果たして。上手。ゴー。ダメものこっち入ってこう。そんなとこにいるっていいよ。よっしゃだ。